原子力規制委員会は福島第一原発事故で放出した総放出量と同じ量の放射性物質が一度に放出したという過程で、この全国の原発でメルトダウンが起きた場合の放射性物質の拡散シミュレーションというのを行われました。で、田中委員長は、昨年2012年の11月7日の衆議院経済産業委員会で、我が党の吉秀勝衆議院議員の質問に対して、福島の事故のような放出量を仮定しなければいけないようであると、ご指摘のように、原子炉を動かすということは、なかなか困難だろうと思うというふうに答弁されました。今でもその考えに変わりありませんか。田中委員長。変わりありません。委員長。葛西君。そこで伺いますが、ではこれまで旧原子力安全委員会は、原子炉立地審査指針というのを定めて、敷地境界での、占領目安というのを定めてまいりました。で、これは何のために設けられたのか伺いたいと思います。田中委員長。これまでの立地指針はいわゆるシビアアクシデントって重大事故とか火葬事故というのをこう想定しまして、その場合にも周辺住民に重大な放射線障害が起きないようにということで、ある程度離隔距離を取るという精神がありまして、敷地境界で全身で言いますと250ミリシーベルトという、そういう評価をしてきたと、そのため の、 指針であります。葛西君。一定の距離がなければいけないと、立地するにあたってはということでありますが、今全身成人で250ミリシーベルトという話がありました。じゃあこの値というのは、この現時点、今の時点では引き続き効力を持っているということで認識はよろしいでしょうか。田中委員長。新しい基準ではそういった重大事故とか火葬事故ということを考え方ではなくて、さまざまな起因事象に基づくシビアアクシデントのシナリオを考えまして、それに対する対策を求めています。その結果として今敷地境界の占領というよりは今私どもがその基準の基本として量的に求めているのは、100テラセシウムで100テラベクレル、もう基本的にはゼロなんですけれども、それでも 最悪の場合には100テラベクレル以下になるようにきちっとさまざまな対策を取るということを申し上げてます。で、100テラベクレルというのは今回の福島の事故から見ますと大体100分の1ぐらいになるというふうに想定しています。それは7月施工するというのが7月ですから、それ以降ということが正式になりますので、現時点、つまり今7月以前の段階、5月ですので、今で言われると結局250ミリ前進という話は今効力あると、今この瞬間ですね、そういうことを聞いたんです。そのことを。田中委員長。まだ旧指針は生きておりますので、ご指摘の通りでございます。はい、葛西君。では福島第一原発事故の場合に、この敷地境界における全身占領の積算値といいますかね、累積の占領とはいくらだったということで今認識されているんでしょうか。田中委員長。福島第一の時の敷地境界での占領については実は私自身はいろんなモニタリングとかなんかが止まったりして、正確な評価ができてないというところがありまして、正確な値は認識しておりません。葛西君。原子力工学の研究者が福島県のモニタリングの結果をもとに敷地境界線量を算出した結果では、一昨年の3月の事故当日から、その3月月末までということで234ミリシーベルトという、研究の結果の値を出したりされていますが、
私はモニタリングポストを洗いざらい調べて、民間研究者の成果も集めて、公表すべきだというふうに思います。そこで、そもそもですね、原子炉の設置許可申請時における福島第一原発